はようございます、木上です。さあ、パソコンを開封したところまでは順調に進んでいるんですけれども、ここから先ですね、やはり思っていた通りかなり時間がかかっているということで、今もう昼過ぎ3時ぐらいなんですけれども、 Windows アップデートがようやく一段落して、いよいよ必要なソフトですね、フライトシミュレーターはもちろんですが、編集ソフト、それから録画ソフトなんかを入れていこうというところなんですけれども、予想はしていたものの、ちょっと今日動画がしっかり撮れるかが非常に危ういところということで、多分パソコンの内容については明日以降の動画でまたまとめていくと思いますけれども、時を同じくしてですね、今セカンド PC の方で旧メイン PC の方からデータを取り込むことができて、昨日実はアップしたいなと思っていたフライバイワイヤーの最新の A32NX の方のデベロップメント版ですね、まだテーブル版として公開される前のものですけれども、そちらの方で非常に面白いファンクションが追加されたということで、そちらの方を紹介していきたいと思います。ということで、今回はですね、こちらフライバイワイヤーの A32NX のデベロップメントデータということで、まだステーブル版として公式に公開されているものではないんですけれども、開発途中のデータの中で非常に面白いファンクションが実装されたということで、そちらの方をですね紹介していきたいと思います。ちなみにこのインストーラーの方には早速 Airbus 380X ということで、こちらの方もアイコンは登場していますね。いつ頃リリースされるのか、もしくはデベロップメント版ということで先行公開があるのかというところ含めてですね、引き続き見ていきたいと思います。ということで、コクピットの方にやってきたんですけれども、今回新しく追加された機能で非常に面白いファンクションの方がですね、こちら M3DU に関わるところなんですけれども、まずはですねウェザーの情報をピックアップして、この最新機能を見ていきたいと思います。まずこの ATSU ですね、こちらから AOC、 そしてATIS でもウェザーリクエストでもどちらでも大丈夫なんですが、今回はですね ATIS の方を取ってファンクションの方を見ていきたいなというふうに思います。ということで ATIS ですね、例えばですがいつもおなじみサンフランシスコですね、こちらの方をエアポートに入れてあげて、ライバル ATIS というところで情報をピックアップしていくと、このリクエストをかけた段階でこちらですね ECAM の方にカンパニーメッセージがリシーブされたというアラートが出るまで待っていきたいと思います。カンパニーメッセージ来ましたね。こちらの方が出た段階で、こちらですね、Received Message というところを押して、ATIS 情報ですね。さあ、ここからがですね、今日の本題というところで、このピックアップしたデータですね、例えばこの情報をピックアップしてですね、これからのフライトに向けての準備だったりとか、今地上ではですね、離陸前なのでアプローチページが開けないんですが、例えばアプローチページに到着地の空港のデータをインプットしたり、もしくはイニットの方で地上の気温、それから上空の風だったりというのをですね入れるようなページがあったりということで、いろいろな場面でこのウェザーデータをですねいちいち見に行ってですね、ATC に入って AOC のメニューで、リセーブしたメニューでっていうような形で行ったり来たり行ったり来たりしなきゃいけないというのは非常に面倒くさいということで、実際のエアラインではですね、このプリントボタンというので機内に備え付けられた専用のプリンターでこの情報を出力することができるというのがあります。それがですね、ちょうどこのセンターペディスタルの右後ろのところですね、ここに紙の断片が見えていますけれども、これがプリンターになっていて、ここから小さな紙に印刷されてデータが出てくるという仕組みになっています。そしてなんとですね、今回のアップデートでこのプリント機能が使えるようになったというところで、実際にですねプリントしてデータの方を見ていきたいと思います。それではやってみましょう。プリントですね。そうすると見てください、ほどなくしてですね紙に印刷された状態でデータが出てくるということですね。ちょっと日光の当たり具合で見えにくくなっているので時間を調整してあげると、これでもあんまり見やすいとは言えないんですが、こう何かね文字が書いてあるというところまでは確認できると思います。この状態でですね見るには不便なので、ここでクリックしてこの紙をピックアップしてあげると、ちょうどですねスロットルの前のところですね、こちらの方にこのペーパーが移動するといった仕組みになっています。
ということでですね、ちょっと画角を変えてみましたけれども、今切り取られたペーパーがこちらに現れていてですね、エイティスのインフォメーションということで、今まさにディスプレイに書かれているものが紙に印刷された状態で登場したということになっています。このデータをもとに他のページに飛んでフライトプランを立てる時だったりとか、はたまたイニットへのデータ入力だったりとか、いろいろな場面でこのデータを使いながらフライトすることができるというふうになっています。さらにですね、もう少し見ておくと、例えば先ほどはエイティスでしたが、今回メタの情報ですね、これから例えばロサンゼルスまで飛びたいのでウェザー情報を先にピックアップしておきたいというような時にこのファンクションを使うと思いますけれども、こういったメタだったりとか、もしくは天気予報というところでタフを使ったりというふうにしますけれども、こちらもですねピックアップすることができて、同じくメッセージが届いた時にこのメタですね、こちらを押してあげるとデータのピックアップができるというのはこれまでと同じだったと思います。この際にですね、2枚目のプリントをした場合にどうなるかというところなんですが、同様に2枚目のペーパーも出てきます。そしてここをクリックしてあげるとですね、先ほどと同じような形で紙がまたエンターペディスタルのところに置かれるんですが、ここが一工夫あって、左右にカーソルを置くとですね、この矢印が出てきて1個下のペーパーを見ることができたりとか、またまた先ほど取ったメタ情報を見たりというところで、それまでに取ったデータが全てここに置かれるということになっているので、例えばメタタフなどの情報と加えてエイティスを取るなど複数のデータですね、そういったデータを取得した場合にもここにしっかりと置くことができるというふうになっています。ということで本日もですね、なかなかこのマニアックな世界というか細かいところではありますけれども、これまでなかなかシミュレーターでは再現されなかった部分っていうのが実装されてきたというところで、楽しみの広がるファンクションではないかなというのとともに、やはりこれまでですね、データを取れるもののパフォーマンスページに入れるときに面倒があったりとかっていうところで来たり来たりしていたものが、こういった形でしっかりとリアルに近づけて、なおかつより便利にというところができているので、そういった点で非常にいいのではないかなというふうに思います。皆さんもぜひお暇がある時にこちらのですね、デベロップメント版の開発データの方で遊んでみてはいかがでしょうか。ということで本日もご視聴ありがとうございました。またパソコンのセットアップの方に戻って、どうにか明日か明後日ぐらいですね、性能比較をしたりとか、パソコンの内容、それから実際に新しいパソコンの方でですねフライトした時にどんな感じになるのかというのをお届けできればと思っております。ということでまた明日の朝もお会いいたしましょう。それでは。それから1点だけちょっと補足なんですが、今見ていただくと右側の席にですね、数日前に紹介したあの副操縦士くんがいなくなっているのがわかると思うんですが、実はですね、このデベロップメント版のデータというところでは干渉問題が起きてしまうということで、副操縦士のあのモッドを入れた状態ではこのコックピットがうまくファンクションしないっていうことが起きたので、今一回外しているという感じですね。皆さんの中でもダウンロードされている方がいらっしゃれば、ちょっとその点ですね、気をつけていただければと思います。